かまばり中まりのおすすめ。今日は小田原漁港にある魚市場食堂に行ってきました。この魚市食堂は市場の2階にある食堂で、町内の活気ある雰囲気と鮮度抜群の魚介類を満喫できる食堂なんですが、今日は日曜日なのでこのように静かではあります。ただ時間が10時から、営業しているので、ちょっと早めにこの時間で9時45分ですかねぐらいに、行ってきました。階段があって右折すると食堂のオープン待ちの列が見えます。これでだいたい15人から20人ぐらい待ってましたかね。待ってる間にこの右側に定食のメニューだったり写真だったりいろいろ貼ってるので、何にしようかなって本当に待ってる間に悩めるので、店内こんな感じです。メニューがたくさんあるんですよね。これが市場定食、それから丼もあります。こういう煮付けもあるし、いやーいっぱいあるんですよね、迷うな。10時にオープンするのでもう20名なんてすぐに入れるぐらいの席数ありますから、そうこうしてる間に自分たちの番が来ました。で最初に入り口のところに、食券機があるので、本当に店内入る前にたくさん悩んでおいてメニューを決めておいた方がいいですね。店内に入るとすぐ食券機があるので食券を買います。食券を渡した後番号札を渡され、席の番号を言われます。その席で待ちながら番号言われの待ちます。番号言われたら自分で取りに行きます。お茶とかもね、返却の時も全部セルフになってます。火を通さない刺身系の丼とか定食は比較的早く呼ばれましたね。私もですね、限定の地魚を使った小田原丼にしました。小鉢と味噌汁がついたセットですね。見てください、この新鮮そうなお魚たくさんありますよ。今日のお魚がサワラ、タチ、スズキ、ヒラマサ、あと甘エビ、ホタテ、イカ、アジ、卵、アジを揚げたパリパリしたのも入ってましたね。では醤油とわさびをセットして丼にかけていよいよ食べたいと思います。まずは味からいただこうかな。いや新鮮で美味しいですよ。お刺身がたっぷりなんですよね。なんか普通海鮮丼って結構ご飯が多くってお魚少ないっていうのあるんですけど、これ逆です。お魚とか海鮮が多くって逆にご飯少ないので、意外にボリュームは本当に海鮮でボリュームが出てる感じですよ。このねつみれの味噌汁もすっごい美味しかったです。懐かしいですよね。本当魚のつみれ美味しくて好きなんですよ。ほっとします。もう海鮮丼にはベストペアリング。甘エビも違うな、甘エビと甘エビ。さ、一回ご飯を入れたくてちょっとお魚たちをどかして、これご飯ね取ろうとしたらここにシラスとかもあったんですよ。隠れキャラでシラスさんも入ってました。一応この小田原丼は限定って言ってたので、時間帯によってはもう売り切れになってる可能性もあるので、ちょっと確認してから注文した方がいいかもしれません。小田原ってねどこにあるかっていうと相模湾のここにあるんですよね。で相模湾って言ったら日本三大神湾の一つと言われていて、四季折々の豊富な
魚種の水揚げが自慢だそうです。なのでね、この辺りは本当にお魚通りって言われる通りがあって、こういう海鮮を美味しく食べれるお店がいっぱいあるので本当に迷っちゃうと思います。でも最初はまずこのね、市場の中に入ってる、食堂をチャレンジしてみるのが一番なんか雰囲気あっていいのかなって思います。あとはね、回転席数も多いし回転もすごい早いので、本当に漁師さんがあの仕事終わってそれでサクッとご飯食べる場所っていうような雰囲気なので、もう今日はね、日曜日なのでお客さんは観光客のお客さんばかりですけど、平日とかだとまたちょっと雰囲気違うのかなって思います。このエリアは JR 早川駅から徒歩8分で行けるっていうのも人気の一つなのかなと思います。もし車でいらっしゃる方は、非常に無料の駐車場市場の前にあるんですけど、混むのでちょっと気をつけた方がいいかもしれないです。はい、配ってアジフライも頼んじゃいました。シンプルですよ。もうアジフライとキャベツとマヨネーズ、それにソースをかけていただきたいと思います。アジフライってね、美味しいやつは美味しいんですよ。で、これなんですけど、ちょっとマヨネーズつけていただきます。こちらのアジフライは非常にふわふわしてます。なんかこんなにふわふわしてるアジフライっていただいたことないですね。結構なんか美味しい定食屋さんでアジフライ食べるいただくときって、結構衣がサクサクしててパリッじゃないですけど、その中のふっくら感と外の、パリパリ感のコントラストがあって、それをちょっと楽しむっていうような感じなんですけど、こちらはすごい衣も繊細で細かくついてて、身もふっくらで、もう全体的にふわふわしてるんですよ。なんか、このアジフライは初めていただく感じで絶品ですね。なんか定食頼んで単品でアジフライも頼むのもおすすめです。今度はこちら、アジをパリッと揚げたやつ、これも渋いですよね。もうせんべいみたいにボリボリ食べて、これ本当に美味しい、なんかおやつにもなるような感じです。刺身いただきながらこういうね、パリパリした食感のものも飲むのがすごい上手だと思いました。この食堂の営業時間ですが、朝ごはんからお昼ごはんというようなことで、朝の10時から午後の3時がラストオーダーとなっています。日曜日はね、営業してるんで非常に嬉しいんですけど、定休日が水曜日。やっぱね、市場とかそういったところの食事どころなんでね、夜はやってないですよね。なので本当に朝ごはん、遅めの朝ごはんいただくとか、早めの昼ごはんいただくっていうような感じで、その時間を狙って行くのがいいかなと思います。あとカードとか電子マネーとか使えないので、もう現金で、持って食券で買うっていうシステムなので気をつけてください。今日は海鮮丼とアジフライでしたけど、なんか魚煮たものとかも美味しそうでした。次回は別のメニューも頼んでみようと思います。中が満たされ、食後はお散歩します。なんかこのエリア本当に観光というか、ちょっとしたお散歩するのにもいい感じなんですよ。食べ物屋さんだけじゃなくてね、なんか景色も楽しめる感じなんで、フラフラするのもおすすめです。今日は天気がいいので、本当に見晴らしがよく静かな雰囲気です。歩いてたらね、見つけちゃったんですよ、この良さげなかき氷屋さん。千歳の雪小田原。こちらのかき氷は富
フルーツを凍らせてそれをかき氷のように細かくカットしていくっていうようなスタイルで、新しいかき氷ですね。いろんなねフルーツがあるんですよ。季節ごとに旬なものを取りに揃えてる感じで、トマトとかもあるんですね。限定がシャインマスカット、マンゴー、パイナップル、あとはアイスクリームを乗せてパフェみたいな感じにもできるみたいです。で、店内でいただくか、あとはテイクアウトでね、お外で食べることもできます。本日の果物は紅ほっぺ、シャインマスカット、白桃、高見、青島、香水、霊葉、アーウィン、ボコドル、ピノガール、すごい量、すごいですね。私はイチゴを注文しました。アマオークですね。見てください、イチゴこのように細かく刻まれてるんですよ。ふわふわしてますよね。夏はもっと人気になりそう。秋でも結構お客さん入ってましたよ。早速いただきたいと思います。結構生のいちごをいただいているような感覚に近いです。本当に決して別に氷を加えてるというよりはフルーツそのものなので、味が薄まることはないですし、なんだろう、フリーズドライのかき氷パンみたいな感じなのかしら。シャインマスカットもいただきます。これも凝縮感あって美味しかったです。本当にシャインマスカットです。まあ当然なんですけど、非常にフルーツのちょうど糖度が高いところをキープしてる感じですよね。はい、いちごに戻りまして、で、このねいちごのかき氷には練乳のソースもついてるんですよ。で、このいちごの、甘みをちょっと調整した場合、まあこのいちご自体は果実の甘みなので練乳ソースをつけてちょっとうまく召し上がりたい方はこれで、より甘くいちごミルクな感じでいただくっていうことができるんです。これもいいですよね。最初はねさっぱりしたいちごをいただいてて、後半はちょっとずつ甘くしていくっていうのは、はい、いちごミルク大好き人間にはたまんない一杯です。絶対夏とかすごい混んでる。あとね、素敵だなと思ったのはこのお茶がついてるんですけど、そのお茶が、ね、昆布茶なんですよ。もうね、塩味を口の中に含んで甘いものを含んでの繰り返しなんですけど、本当にホッとする。食後もいいですし、おやつとしてね立ち寄るのもいいと思います。おすすめです。ちなみに店内はこんな感じです。メディアにもいろいろ取り上げられてるみたいですね。丼食べて、食後のデザートも食べて、こちらは限定のズゴックのマンホール、すごいお散歩しながら景色を楽しみながら、この小田原港はね散策するにもいいので、皆さんも時間がある時に立ち寄ってみてはいかがでしょうか。今日は小田原漁港の市場食堂とせすらぎの雪のかき氷を紹介しました。皆さんもよかったら行ってみてください。